大迫君と武藤君はせこいよ、うん、もう少しね点の取れるフォワードとかをピンポイントで獲得しないと優勝は厳しいんじゃない。阿部ちゃんの連絡来た時はもう新幹線でちょっともうほんとここら辺がもうやばかった。サロメチールに行った感じのはい、松井大輔チャンネル、今回は、鈴木啓太コラボでございます。はい、よろしくお願いします。でも俺多分啓太と会うのは、うん、一番最初、うん、小6なんですよ。多分覚えてないと思いますけど、小6で会ってるっていう話はなんとなくね、松井から聞いて、あーその時に会ってるんだっていう感じ。たまたま、うん、少年サッカーのなんか招待試合に清水 FC が来て京都に、そうそうそう、俺らが行ったんだよね。行って、うん、で 7-0 で負けましたね決勝の 7-0 で負けましたね。あ、そうだった。ボコボコにやられて。そうそう。その時出てた？出てた。でも、ケータどこで出てんのかなって俺は思ってたの。俺はね、334だったのね。システムが。うん。の33の中盤の右。だからマッチアップしてないんじゃない？冴えない選手が何人かいたんだよね。清水 FC の中に。おいなんかあんま冴えないやつもいた。それ6年生でしょ？そうそう。キャッチやってたよ。だけど、まあ松井が言うように多分俺は冴えない一人冴えないうちの一人だったと思う。今回のテーマは何でしょうか。J リーグ2021年の振り返りと今シーズン活躍間違いなしというチーム選手だったり、うん、聞きたいなと思っております。はい、見てました？ J リーグそんなにたくさん見てない。浦和レッズは見てるけど。浦和レッズどうです？いきなり行きますいきなり言うね。まずさ、順位今これね出してもらってるけど、はい、川崎は抜けてたね。川崎そうだったね。勝ち点92だよ。あー、でマリノスが2位で79、神戸が73。やっぱ早い段階でさ、川崎がさ、うん、もう優勝ほぼ決めちゃってたでしょ。はいはいはい。まあ私の元いた浦和レッズは、レッズも頑張ってましたね。結局6位だったのよ。最後の3戦であんまりこういい感じで終われなかったっていうのがあって、もしかすると3位以内っていうのも可能性あったんだけど、結局ダメで。レッツは何がダメなの、啓太君？ダメっていうか、いや一応ね3年計画っていうのがあって、1年目である程度いろいろなことを整理し始めて、2年目でロドリゲス監督を招聘して、で3年目にまあ優勝をする、まあ優勝を本当にこう狙える争いするチームにするっていうことだと思う中で、うん、言えばこの1年目のすごく良くなかった時からは大きく成長してると思うし、うん、選手をものすごく入れ替えながら、うん、もう ほぼなんだろうな、こう血を変えるぐらい、うん、そのぐらい大きな手術をしてるんだけど、そこで1年目で6位っていう成績はいいと思う。素晴らしいと思う、レッズ的には。うん、ただし昔からの浦和レッズを想像している、うん、レッズサポーターはとかチーム編成みたいなものに関して言うと、若干物足りないよねっていう声は多い、サッカー界の中で。選手の移籍含めてね、うん、だけど着実にピンポイントで例えばユンカーっていう選手ね、うん、獲得したり、ショルツっていうデンマークこれ、うん、あの選手獲得したり、まあ、酒井宏樹とか江坂とか、そういう核となるような選手を獲得しながら若い選手を育てる、うん、バランスはすごく取れてるんだよね。だから今年は本当に期待してほしいと。それをどこに設定するかじゃない。優勝本当に要するに争うチームなのであれば、まだね、あの移籍情報とかが我々のところには入ってきてないからわからないけど、もう少しね、あの点の取れるフォワードとかをピンポイントで獲得しないと優勝は厳しいんじゃない、うん、はっきり言うと。まあでもまあ、だんだん良くなってきてるっていうのはあると思う、ね、良くなってる、良くなってる、良くなってるし素晴らしいよね。ロドリゲス監督って自分のサッカーを表現したいけど相手チームに戦術逆に合わせる方、それからその相手の弱いところを狙っていくみたいな。だから変化ができる監督で、うんうんうん、ポジショニングもあのシステムは試合中でも変更するっていうこともあるみたいなんで、うん、まあ、期待は持てるけどどうかな。
どうかなって感じだね。じゃあ、うん、でやっぱちょっと川崎抜けてるしマリノスもね、うん、いいサッカーするし、うん、神戸もさ、神戸もいいよ、ね、ものすごい選手補強してるでしょ。いやもう神戸この前見たけど、前に大迫君と武藤君はせこいよ、うん、せこい。いやもうあれはせこいよ、うん、本当。なんでロングボールボーンって蹴っただけで大迫君がトラップするわけじゃん、うん、その時点でも前にもうほらプレス回避にもなっちゃうわけじゃん。確かにね、前からはめられなくなっちゃうし。確かに。で武藤君が走るわけでしょ、うん、いやもうその時点でもうね、そこでセンタリングで終わっちゃうとかあるから、それはせこいよ。なんでね、イニエスタがタクトを振るってわけでしょ。これもうすごいいいよ。まあ神戸はね、あとはそのディフェンスの安定、この辺りが揃ってくるともう本当にアジアで優勝狙えるチームね。他にその2021年シーズンでこう注目してたとことかないの？意外とね、名古屋がやっぱどこまで行くかなっていうのはあったんだけど、ルヴァン優勝したでしょ、うん、だから一つこう形結果っていうのを残したけど、やっぱり選手の固定とか、うん、守備的に戦いして、まあ UNO ゼロでいいみたいな戦いするから、うん、まあ面白くないとは言われてるよね、うん、だからでも俺優勝予想は実はどこあの川崎じゃなかったら名古屋って言ってたの。その UNO ゼロの戦いをずっと繰り返していくっていうのは、うん、もしかすると川崎にとっては厄介な相手になるかなと思ったから、うん、川崎はもちろん本命だったんだけど、だからやっぱりこう順当っちゃ順当かな、うん。選手誰かいます？なんかこういう選手は俺はもうあれだよ。誰ですか？本当にあの荒木、鹿島の荒木ってね、代表に今招集されてるけど、彼は今19で2桁得点、パリ世代でしょ。これはね、いい選手ですよ。いい。前田大然がちょっと僕はもう好きですね、うん、一緒にやりたいタイプでしょ。はい、もう走ってくださいっていう、うん、出すから、うん、どこ行くのみたいな、うん、ああいう選手いるともう本当にいいですよね、うん、パッサーとしてはすごく楽なんで。あとさ、トスのさ、彼、林大地、新都トレーに行った。そう、林大地良かったよね。彼は日本人らしくないプレーするなと思って、うん、ちゃんと背負えてたし、うん。あと岩田で言うとさ、こんちゃんがおチームから契約満了の連絡があったらしくて、どうされるんですか？調子が上がってきたところだったけど、まあ、あの残念だけどっていう話があって、うん、だからね、我々世代がちょっとずつ阿部の引退、吉人、達也、山瀬、プーリーはブラジルに帰った、ずいぶん前に帰ったよ。帰った、うん、あとは残すのは松井と山瀬と駒野。でもそうするとさ、ちょっと寂しくなってくるよね、我々世代からすると。どうすんの？いやもうめちゃくちゃ寂しかったもん。もう阿部ちゃんの連絡来た時はもう新幹線でちょっともうほんとここら辺がもうやばかったもんね。ここら辺がやばかったってどういうこと？もうここら辺からもうすごいもうサルメチール塗った感じのここら辺にサルメチール塗っちゃったみたいな。スースーしてんの？なんか鈴木さんのチャンネルで撮った本当に直後に連絡来たんですよ。そうなんですよ。直後っていうか、まあ2週間ぐらい前ですかね、にとって引退の会見がありましたけど、そのとってここで話してる時に、あ、こいつ引退するなって僕は思った。思ってた？思ったのよ。分かった。すごいね、こいつ引退するぞと思って。いやもう雰囲気で分かるじゃないですか。ちょっとどんよりしてた。いやだから清々しかったの。あ、逆にそう悩んでないと、もう、あ、こいつ決めたんだなって思って。あ、でも一応さ、言えないし、選手、まだ選手だし、その選手に対して振り返ってくださいっていうのは僕は失礼かなって思ってたけど、でもまあこのタイミングだし、まあ、一応ちょっと記念の会でもあったからお願いした。で、快く快諾いただいた中で、これどこまでこうほじっていいんだろうなって思いながらも、なんか言えねえなーっていう、引退すんでしょって言えないじゃないですか。言えばかったじゃん。まあ、ケイタ言えないね。それは言えない。で、その後にやっぱりなと思って、ヨシトも電話かかってたからね、その時に、うん、もう最初に阿部ちゃん、うん、その次ヨシトだったから、うん、マジかよって思って、めちゃくちゃ寂しかったもんね。そうだよね、引退したい組じゃん、うん、
やっぱすげえ現役選手には頑張ってほしい頑張ってほしいって言うんだけど、うん、心のどっかではいやもう本当になんか俺らが頑張れ頑張れとかもうちょっと続けろとか言うのもおこがましいなと思って、うん、なんか、ね、痛いとこないかなとかさちょっと心配になるわけよ。痛いとこしかないよ。そうでしょそれは分かってるでしょ。うん、そうだから頑張れっていうのもさこう難しいっていうかね。でもやっぱ俺らの世代がいなくなっていっちゃう寂しさみたいなのもあるから。でもなんかよく頑張ったなって思いますよね。まだ終わってないですけど。うん、いやもう十分頑張ってるよ。やっぱ40の壁っていうのは相当なもんが、うん、そうだよね。俺だってもう引退して6年経つけどさ、もう6年間そんな生活多分もうできなかったと思うし、すごいよみんな尊敬するサッカーの面ではね。誰がお前誰がやちょっと待ってんって思ったけど今どうすだよ。そういういろんな複雑な思いを背負われて松井さんはどういう。いや全く背負ってないですよ僕は自分らしく行くしかないんで、プラスなんかその今フットサルやってますけど、またそのサッカーと違う新しいものを全部取り入れる、出るっていうか新しいことを聞けてるんで、そこをまたサッカーに戻したりフットサル行ったりっていうか両方見れるっていうのは多分ないので、すごくプラスになってると思いますけど自分の中では。そっか、新しいチャレンジしてるんだもんね。そうそうそう、ある種ね、ベトナム行ったりもそうだし、うん、ね、フットサルやったりもそうだし、だから飽きないんじゃない。そうだね、飽きてないよ、うん、だからすごく楽しいの毎日。今日の練習朝6時から行ってきたけど。6時なんだ、うん、今日はなんかディフェンスのこと言われたから、ああそうなんだとはいとか言っていいね、なんかもう小学生に戻った感じですよ、うんうんうん、でもさ、できないことがあるのがやっぱいいよね。そうだね、一番下っ端だからね今、うん、すごい怒られるんですけど、やっぱ23歳ぐらいの人に下っ端のおっちゃんが頑張る大丈夫、もうちょっと右ですねみたいなそこちゃんと言ってくださいとかすいませんみたいなフットサルは本当にもう別競技なんで。いや分かる分かる。啓太から見て俺もう40、まあ、同じ年だけど引退した後に何をやったらいいと思う、うん、それやっぱ聞きたいよね引退した後、うん、まあまだね客観的にほら見て、あと逆に1年、まあ、2、3年サッカー界でプレイヤーとしてやるのであれば、はい、なんだろうね、やっぱり松井は花があるからメディアとかがいいんじゃないかなって思うのと、経験値っていうのは間違いなく日本の中でトップクラスで、どういうトップクラスかっていう種類で言うと意外と武者修行的なところも経験してる。だからル・マンに行くことって、要するにフランスリーグを開拓したのは松井でしょ、あの東ヨーロッパに行ったのも松井でしょ、うん、ベトナム行ったのも松井でしょ、フットサルもさ、まあカズさんがいたりとかってあるけど、うん、でも松井がこうやってチャレンジしてるっていうこの経験をやっぱ伝えていく方法がメディアなのか育成なのか。でもなんかトップチームの監督とかっていうイメージは今のところわかんない。あー、なるほどね。だけど育成とか若い子たちに対しての経験値とか、お前それこうなんじゃないかなっていうのは結構的を得てるような気がしていて、うん、でそれをメディアで言うのか中に入ってやるのか、でも俺はメディアの方がいいんじゃないかなって思ってる。あとは自分がねやりたいようにやるっていうのが一番だろうから、うん、そうだね、ケータやっぱ的を得てるからね、参考にしていきたいと思います、うん、逆に今結構自分の中では探ってる部分が、探ってますね。だからこの YouTube 始めたのもそうだしでもやっぱ子供に教えたいっていうのはもうずっと言ってるんで、それは絶対にやりたいっていうのがありますね、うん、そっからまあどういうふうにするのかはまだ考え中というか、はい、でなんかさ、そのさ教える方法もさ結構俗人的になりがちじゃないですか、サッカー界って。要するにこの監督に教わればこういうふうに伸びるけどっていうのあるけど、なんかそれをちゃんと松井みたいな人が自分が直接教えなかったとしても教える人たちを育成していくとかっていうことでもっとたくさんの人に伝わっていくこともあると思うんで、まあ、本人は直接教えてそのフィードバックがあってまたっていうのは一番いいんでしょうけど、なんかそういうのをメディアで なんかやるとかっていうのも一つかなみたいなのは感じますけどね僕は。
アテネにメンバーに入って自分の力を出さないといけないし、好き勝手もやってましたけど。え、自分は入ると思ってた？絶対入んないといけないと思って、その3人でふるいかけられてるって分かってたから、もうずっと睡眠薬飲んでたんです。